はい、パート7、早速やっていきましょう。オープニングでね、完成形をお見せしてますが、前回の続きからね、やっていきたいと思います。はい、そしたら内装をやっていきたいと思います。ここはね、ベッド6個用意してきたので、ベッドを置いていきたいと思います。今までね、作ってきた鉱区ですね。鉱山区で働く人たちが寝泊まりする場所のコンセプトなんで、ここに6人ね、寝てもらって働いてもらうっていう感じですかね。将来的にはね、村人を呼んできて、職業ブロックも6個あるんで、ここでね、働いてもらおうかなと思っています。なので、そうですね。まあ、そんなに複雑なものにはしてないんですけど、1階はね、打ち合わせスペースみたいな形で今回作っています。ランタンはここら辺でいいかな。いい感じですね。で、1階はね、打ち合わせスペースでこんな感じで仕上げていきたいと思います。はい、そしたら、外装をね、ちょっと変えていきたいなと思います。いや、1回ね、このまま三角屋根でもいいかなと思ったんですけど、ちょっと中が暗いんでね、特に2階のベッドルームが暗いので、せっかくなんでね、周りと雰囲気変えるために出窓を作ろうかなと思っています。ここでいいかな。ここにじゃあ窓を開けて作っていきましょう。結構ね、枠組みだけ色変えるだけでも雰囲気変わるんですけど、周りも縁取り変えてるんでね、同じように縁取り変えるだけだとまた同じ雰囲気になっちゃうかなっていうのもあって、出窓も一回作ってみたかったんで、これ幸いとちょっと今回チャレンジしてみようかなと思います。こんな感じかな。そうっすね。これで部屋から少しね、窓が増えるとまた雰囲気も変わるかなと思うので、こんな感じでどうでしょうかね。窓はめて完成ですかね。ちょっと高さ足んないですかね。これでいい感じですかね。そしたら窓はめて完成にしちゃいましょう。はい、両側で窓を作ってみました。いい感じですね。やっぱり周りとまた雰囲気違って新しい建物って感じもしますし、ちょっとね、窓も多めに作ったのでね、いい感じですね。商人が入りたそうに見てますけど、あそこは村人で、村人が6人集まる場所になるので、どうかな、上から見たらまた違うかな。高すぎるっていう、この足場もね、難しいですよね。どうだろうな。いい感じですね。ちょっとね、花瓶とかも置いて緑多めに作ってますけど、じゃあこれで完成ということで、はい、そしたら植林場を作ると思ったんですけど、ちょっとね、地図のこの細長いところがすごい気になってですね、とりあえず埋めてしまおうかなと思って埋めに行きます。馬もいるのでね、サクッと開けてしまおうかなと思います。はい、帰ってきました。そしたら早速ね、植林場の予定地を開けたいなと思うんですけど、
実はね、ミツバチが住んでるんですよね。なので、ミツバチをどこかに移動しなきゃいけないなっていうので、今回は養蜂場を作っていこうかなと思っています。ここを植林場にしたいんですけどね、ここに蜂さんが2匹住んでるんですよ。4匹かな。この蜂の巣をまずは移動して、ここの木を伐採して整地したいなと思うので、まずは、蜂の移動から行きたいなと思います。で、蜂を移動するのにね、まず、蜂の巣箱を作んなきゃいけないので、蜂の巣箱の材料になる、ハニカムをね、取りたいなと思います。ハニカムを取るにはハサミで取るんですけど、何もしないと蜂に攻撃されてしまうんですね。いやー、このオウムかわいいですよね。はい、癒されました。ということで、焚き火を使って蜂の攻撃を受けないようにしてからハニカムを取っていきたいなと思います。で、焚き火の材料はですね、炭と木材なんですけど、原木かな。今までもね、焚き火実は作ってるんですよ。原木ですね。原木と木の棒と炭ですね。で、今まで作ってるんですけど、煙突とかで使ってるんですけど、実はね、作ってるんですよ。ただ多分動画で作るの実は初めてで、煙突今まで作ってたんですけど、煙突を作るとね、動画が消えるというこの悲しい煙突の呪いに呪われてるみたいで、はい、今回初めて焚き火を動画で紹介した感じになりますね。はい、そしたら、焚き火を置いて、これで、ハサミを使ってね、ハニカムを取っても、蜂が襲ってこない状態になったので、早速ね、ハニカム取っていきたいと思います。こう、蜂がいると怖いんでね、どうかな。取れたかな。このね、蜂の巣に黄色いのがなくなると取れてるはずなんですけど、カバン入ってなかったですね。あれ、燃えちゃいましたかね。ここ、黄色くないですもんね。これね、黄色くなってるはずなんですよ。ありましたね。木の上に出ちゃったんだ。はい、これで、ハニカムゲットですね。はい、ハニカムゲットしたので、これで蜂の巣箱を作っていきたいと思います。で、ここね、実は7マス前に移動してるんですよ。で、ちょっとね、綺麗にしてるんですけど、紹介する時間が今回もないかな。どっかでね、一回村案内みたいなことしたいですね。はい、じゃあ早速巣箱を作っていきましょう。ハニカムと木材で巣箱はできます。で、この巣箱を作って、蜂を移動させます。はい、巣箱2つ作りました。蜂の巣もね、2つあったので、今回巣箱も2つ作ってます。で、早速、蜂の巣を置こうかなと思ったんですけど、単純にね、地面に置くだけだとやっぱりちょっと、ね、養蜂所でも何でもないじゃんみたいな話になるんで、蜂の巣箱を置く場所を作っていきたいと思います。でね、ちょうどこの裏手にいい感じの広くはないんですけど、ちょっといい感じの場所があったんでね、ちょっとだけ階段で上に上げて、その場所に養蜂場を作っていきたいなと思います。いいかな。やっぱここがいいですね。ちょっとここ、道を整えて、養蜂場を作っていきたいなと思います。このね、池も実は広くなってるんですよ。で、
そこら辺のね紹介をどっかのタイミングでしたいなと思うんですけど、できるだけね一動画一つ建物を建てていきたいんで、時間を見てかどっかで紹介する、回を作りましょうね。内装もあまりお見せできてないところもあるので、はい、なんとなく道できたので、骨組み作っていきたいと思います。今回はね、蜂が住む場所ということで壁とかを作らずに、外を自由にね行き来できるようなところを作っていきたいなと思っています。なので、枠もね、なんていうんですかね、こう丸太を組み上げた感じで、作りたいなと思うんで、こう木を外に出して骨組みを作っていきます。雰囲気がね出ればいいかなと思ってるんで、普通になんか加工されたわけじゃなくて、こう、はい、こんな感じになりましたね。どうですかね。いい感じじゃないですかね。こう木だけで木組みを作りましたという感じですかね。はい、そしたら、床をね軽く張っていきたいと思います。で、今回はですね、蜂の巣箱を置くだけではなくて、簡単な装置も作りたいと思ってですね。床張れましたね。はい、装置をね簡単に作っていきたいと思っていまして、その装置の部分をね穴開けていきたいと思います。でまずは、巣箱を置く場所を掘っていきます。で、そうですね、今回は2つなんで、真ん中開けておきましょうかね。はい、で、今回、巣箱からボタン1つで、ハニカムとかが取れるような装置を作りたいと思っていまして、そのために必要なパーツの発射装置を、これから作りたいなと思っています。で、発射装置の材料にね弓があるんですけど、ちょっとね弓が今なくてですね、エンチャントの弓で作れるかな。どうかな。一回ちょっと試してみましょうかね。ダメですね。ダメですね。やっぱ弓を作りましょうかね。砥石ってエンチャント外せるんでしたっけ？一回砥石使ってみましょうかね。なんかエンチャント外せた気がするんですけど、今まで一回もやったことないんで、ちょっと初チャレンジをしてみます。外れますね。外れましたね。弓ゲットプラストロフィーをゲット。やっぱ初めてでしたね。一回もやったことない。これで、一応発射装置の材料が揃ったので、早速発射装置作っちゃいましょう。これですね。発射装置、弓とレッドストーンでできます。で、今回2つ巣箱あるんで、2つ作っていきましょう。はい、そしたら発射装置をね、置いていくんですけど、発射装置向きがあってですね、丸い穴が開いてる方に、効果が出るんですね。なので、今回上に巣箱を置こうと思ってるので、上向きに穴が上に向くように置いていきます。で、この上にね、巣箱を置いていくんですけど、こう発射装置の中にね物を入れられるようになっていて、この入れたものが入れたものの効果が口の方に発射されるっていう形ですね。で、巣箱早速置いていきましょう。はい、これで実は装置完成です。で、ボタン置いて完成なんですけど、
どうしましょうね。ここ、穴掘って、回収装置も作りましょうかね。作っちゃいましょうかね。そうですね、ボタンを押して、飛び出てきたものが勝手に回収される装置も一緒に作っちゃおうと思います。で、これだけ広いんで、ホッパーを使って、ホッパーを連結してね、ここに作っていきましょう。はい、ホッパー作ってきました。11個。鉄をね、大量に使って、ホッパーを11個作ってきました。ホッパーは、流したい方向に向いておくと、流れるように、流したい方向に流れるように置けると思います。でね、一回置いた後に、何でもいいのでね、こう、ホッパーの上に物を落としてあげると、こう、ね、流れてるのが確認できるかなと思うので、こんな風に確認してもらえるといいかなと思います。で、ホッパーの詳しい作り方とかね、置き方に関しては、半自動釣り機の時にね、一回やってるんで、今回そんな詳しくは触れないんですけど、こう、つなげればつなげるほど長い距離運べるんでね、多分ホッパーは今後もずっと使っていくかなと思います。まあ、要所要所で出てくる装置かなとも思うんで、レッドストーン使わなくても便利な装置ですよね。なので、しばらくレッドストーンで複雑な装置作らないとはいえ、ホッパーを作って移動する装置は作っていきたいなと思っています。はい、そしたら、ある程度装置できたのでね、周り装飾していきましょうかね。ちょっと段差を作って逆階段で、あれですかね、外にこう飛び出てる感じを作りましょうかね。蜂がこう飛び出していく感じでいいんじゃないですかね。ここあれですね、蜂の巣箱じゃなくても憩いの場とかにもできそうな、そんな雰囲気ですね。こううまく装飾してあげられると、蜂じゃなくてもなんか違った用途に使えそうですけど、とりあえず今回はね、養蜂所ということで、はい、そしたらですね、屋根を作っていこうかなと思います。吹きさらしでもいいんですけどね。まあでも蜂さんは水に弱いので、屋根ぐらいは作ってあげようかなと。でただ今回木組みで作ってるんで、いつもの三角屋根みたいな屋根が作りづらいんで、今回は、平屋根を作っていくんですけど、そうですね、自然にこう溶け込む感じにしたいので、はい、焚き火を並べてみました。で今回焚き火の屋根にしていきたいと思います。で焚き火はね、向きがあるんでなかなか置くの大変かと思うんですけど、この焚き火の火がね、シャベルで消せるんですよ。でこのシャベルで消した後が結構こういい感じのね木組みになるんで、これも屋根に使えるかなと思います。なのでこう平べったい屋根にしたい時、なおかつこう何ですかね、こう外にあってもいいようなものを作るときはいいかもしれないですね。ただ焚き火はね、この向きが難しくてですね、こうやって失敗しちゃうんですよね。なので向きは気をつけておいてもらった方が。うわ、熱っ、これやばくない？熱いっすね。熱いな、これ危な。
いや、危ないっすね。ハート1個半しか残ってない。しかもあれですね、消した焚き火って引火するんですね。いや、怖い。あれですね。ちょっと置き方考えないと、いよいよ命の危険を感じるので、もう死ぬわけにはいかないということで、ちょっと、うまいこと並べていきたいと思います。はい、焚き火を並べ終えました。まあ、やっぱりね、最後は仮ブロック優秀ですよね。仮ブロックを初めから使いなさいっていうあれなんですけどね。まあ焚き火は火がついたまま走ると燃えるっていうことが今回分かったんじゃないでしょうか。ということで屋根の完成ですね。いいんじゃないですかね。こう隙間があってこうデッキみたいな感じがうまく伝わってるんじゃないかなって思います。そしたら軽くそうですね、周り整えていきたいなと思います。あとははい、そしたら養蜂場できたんでね、蜂を連れて行きたいなと思います。蜂はリードでも、連れて行くことができるんですが、今回はね、2つの巣に住んでる蜂をまとめて連れて行こうかなと思うので、花をね、花でこうおびき寄せて連れて行こうかなと思っています。で、こうね、花を持って近づくとみんな寄ってきてくれるんでね、こう引き離さないように気をつけながら蜂たちを新居に連れて行きたいなと思います。こっちだよ。はい、新居到着ということで、まだ蜂の巣入ってないですね。ここで餌をあげて、あれですかね、子供を産ませてみましょうかね。でそうするとね、生まれた子たちがここに住んでくれてもいいので、それでもいいかなと思うんですけど、一家で帰っていきましたね。あれダメかな？定着しないのかな？みんな家を目指して飛んでますね。はい、ちょっと連れ戻していきたいと思います。はい、蜂をね、連れてきてリードで柵につけて周りを装飾してみました。どうですかね。ここ池もね、広がったんで、なかなか緑が多くていいんじゃないかなと思います。で、蜂は定着したのかな？全然巣に入る気配ないけど、大丈夫かな？ちょっと外してみましょうかね。どうかな？帰ってった帰っちゃいますね。あれですね、ちょっと子供を産ませて、蜂を定着させましょうかね。はい、ということで、やっとね、定着してくれました。定着はしてくれたんですけど、結局親の蜂たちはこっちに移住してくれなかったので、子供たちがこっちに住んでます。植林場を作るときにどうしようって感じですけどね。まあ、ただ養蜂場はね、できたのでね、今回の目標である養蜂場の完成ですかね。ここもね、いずれ紹介しなきゃいけないかなと思ってます。で、ここ周りもね、花を植えて綺麗にしてみました。なかなかいい感じかなと思います。ここでね、蜂が蜜を集めて
巣に持ち帰るっていう感じですかね。でこの発射装置に今両方ともハサミ入ってるんですけど、1個ねボトルにして、蜂蜜とハニカム両方取れるようにしようかなと思っています。で瓶はなんか全部敷き詰めないとダメだって聞いたんで、一応全部敷き詰めてみたんですけど、どうですかね。こっちはハサミでいいですね。とりあえず両方取れるようにしたいんでハサミを入れておきましょう。じゃあ早速押してみましょうかね。さあ、やっぱ戻っちゃうんですね。ここ全部埋めないと戻っちゃうみたいな話は聞いてたんですけど、まあ戻ってもどうせ手動なのでね、いいかなと思うんで、そしたら敷き詰める必要もないので埋めなくていいですね。一箇所まとめておきましょう。はい。でこっちがハニカムですね。さあドン。下に落ちないですね。まあ所詮手動なんでね、毎回押して拾えばいいだけなんですけど、まあ、ハニカム1回うまくいってたんで、まあ、うまくいく時といかない時があるということで、まあ、うまくいった時はねちゃんと下のホッパーを通って流れてくるんですけど、はい。というわけで一応養蜂場は完成でいいかな。これでね、蜂蜜もハニカムも取れるようになったので、今回の目標の養蜂場の完成でいいですかね。はい。そしたら、今回はここで終わりにしたいと思います。ここまでご視聴ありがとうございました。よろしければね、チャンネル登録、高評価していただけると嬉しいです。それではまた次回お会いしましょう。